それでは準備が整ったようですので、双子つきたて神楽保存会の皆様によります締め切りよろしくお願いいたします。
ありがとうございました。双子突き立て神楽保存会の皆様によります締め切りをご覧いただきました。それでは、双子突き立て神楽保存会の皆様によります、胸上げ、よろしくお願いいたします。